収拾のつかない仕事じゃないといいが。寝てもいいか？新しい情報でも聞きに行きましょう。旅はいつか終わりを迎える。
花と酒を手に景色を堪能しようとしたが、you
次はどこに行くんだ。リーユへの名所を巡りたいならいい案がいくつかあるぞ。花と酒を手に景色を堪能しようとしたが、あの頃とはもう違う。悠々とまた。
クラク。糸よ、光沢チェーン。捕まえた。叩いた。終わりにしよう。招かれざる私も終わりね。撤収。捕まえたら叩かれ。招かれざる脱出元か。剣女盤石。いざよ、到達せよ。しっかり立ってな。もらった。
招かれざる新女お客さんが来たみたいで撤収いかがったものに近づけたのかご覧だに励んでも頭が良くなるとは限らない。朝礼院にいる者たちを見ればわかることだが、
靴の中に砂が入った。近頃はごちゃごちゃした申請が多いな。すべて却下しておくとしよう。サンドバッグが歩いてくるとはな。岩山八九。やっぱり。じゃあどこに隠れる？痛がっちゃいない。もらった。これほど天気のいい日には何もしないに限る。
相手は間違いこう不落。
近頃はごちゃごちゃした申請が多いな。すべて却下しておくとしよう。書記官の仕事はとても簡単だ。だからこそこの職位にいる。お嬢様、冒険の計画はまだ覚えていらっしゃいますか？花と酒を手に景色を堪能しようとしたが、あの頃とはもう違う。お嬢様、悠々とまた。星と深淵を目指せ。ようこそ冒険者協会へ。
無事今日の依頼を達成。流通のために作られた船は港に停まる。だからリーウェはあらゆる富が沈着する場所だ。
僕の対局相手は君だったのか。気晴らしになるな。剣女万弱。手加減は必要ないようだね。あなたとの契約を守ります。
下がり禁止。無駄だ。契約はまだ終わっていない。この一手はどうかな。いいだろう。暗算発揮。はい。うわあ。いい考えだ。この剣はわかるかい？決まった。少し考える時間をくれ。
くだらない。剣女万卓。消えろ。無駄だ。見苦しいところを見せたな。対局ありがとう。今回は僕の花と酒を手に景色を堪能しようとしたが、あの頃とはもう違う。悠々とまた
面白いものを探しに行こう。おとなしく仕上がる。すまんすまん。こいつはどうだ。
これ。仕事には適度な休息がいる。
行こうか。こいつはどうだ。雷戦。おとなしく仕上がれ。浄土を開口させ、永遠なる鳴る神なり。風邪ひくなよ。断罪の名において、
になれるように。お嬢様、来戦。安全距離確認。一辺の悔いなし。見事な勝利だ。私も時間があるときにより修練を重ねよう。しかるのちまた手合わせ願いたい。力になれるように。安全距離確認。
行こうか。会社には言い訳の余地もない。力になれるように。とっくにできてるぜ。熱々でしょ。これ。師匠の技を食らいなさい。たまらない。私頑張る。研究また失敗しちゃった。
さっさと終わらせるぞ。面白いものを探しに行こう。これ。これ。
はどこに行くんだ。このような遊びには、エッキと似通った点があるはずだ。私頑張る。
っさと終わらせるぞ。燃やすぜ。イオーマの少々不用意だったか。これ。倒れるときはかっこよくねえと。まだだ。これ見苦しいところを見せたな。
感服だ。この童貞童貞についてと酒を手に景色を堪能しようとしたが、あの頃とはもう違う。旧友とまた旅はいつか終わりを迎える。慌てる必要は